はい、こんにちは、松岡です。今日の動画なんですけども、4月の展示会プロフェッショナルただの告知動画でございます。いつも通り埼玉市のエラーザノースというところのギャラリーを使って展示会をやらさせていただくことになっております。今回はギャラリーの1と2ってやりますので、最近はイベントとかにも呼ばれるようになって、割とね、お金に余裕が出てきましたのでね、これからね、1部屋ではなくて2部屋ずつ使っていこうと思います。はい、ということで、4月、残念ながら予定が、合わずにね、行けない人のためにね、他にもありまして、5月の5日と6日で同日とやらさせていただきます。さらにね、6月も決まっておりまして、6月3日に新潟県長岡市の川口運動公園体育館というところでね、やらさせていただきます。めちゃめちゃ駅から遠いんで、これはね、車じゃないといけないかなと思います。はい、という感じで、展示会プロフェス6月まで決まっておりますので、興味のある方はぜひぜひお越しくださいませ。みんなで電車を走らせていきましょう。じゃあ7月、8月はやらないんですかっていう質問来ると思うんですけども、ちょっとわかんない。なんでかって言いますと、イベントがですね、もう8月までね、僕、割と埋まってるんですよ。もう5月、6月、7月、8月、はいはい、もう毎月何かしら展示会、イベント入っております。なので、ギリギリできるかできないかちょっとわからない。はい。でね、天気が悪すぎて、255系のフル編成、まだできてません。これはね、もう後にします。まだ先っていうか、これはもう天気と僕の、予定があったらね、作っていこうと思います。そういう感じでちょっと気長にやらさせてください。でも急ぎます。よろしくお願いいたします。はい、という感じでございます。展示会なんですけども、テレビがたまに入ったり、たまに新聞とか雑誌のあれが入ったりするっていうのがで、それだけご理解とご協力いただければと思います。という感じでね、今回はこれで以上でございます。また他の動画でお会いしましょう。サビのあたりで気づいたふりしては